ね、うん、なんか私も分かんなくなったもん。もう本当に何回も何回ももうひどいよ、ひどい、はっきり言って。もう来ないでくれっつうんだよ、本当に。もういいからさ、もう本当何回来るんだか分かんねえよ。もう疲れるよ本当に。もう寝てくれよ、もう本当や。イベント盛り上げ隊さん、10倍ポンポンありがとう。こちらどうしたんですかって、何回来るか分かんねえんだあのじじい、ほんとムカつくね。早くね、ベーコン焼いてって言うたろくん、ナイスのお届けって、ありがとう。うんこで痛くなっちゃった、行ってくるね。腹冷えちゃった、ごめんね、行ってくるね。私もね、腹冷えちゃった、無理、もう本当にもう本当無理になっちゃった、ちょっと行ってくるね、ごめんね。もう嫌なんだよね、寝てから何回来るか分かんないんだもん。本当だよ、もう本当嫌だよ私。次から次さ、もう寝たら靴は着ないよね、何回来るんかね。なんでも置きっぱなしで人にみんないざってて、なんでもガキもガキだよ、どっちもいなくなればいいんだよ二人とも。ムカつくから、この二人本当だよ、ムカつく、この二人見てるとズーズーし、本当ズーズーし、あきれる。なんでここ開いてるわけ、ノータリンじゃねえ、ノーがないよね、なんでも開けっぱり、ムカつく、くちょくちゃくね。私にみんなさせるんだもん、なんでも疲れちゃうよ。そうでしょ、障子開けっぱなしだしさ、何考えてるかね、年中酒飲んじゃう、頭くるよ、何だこの二人すごいね。私も疲れた、なんで障子が開いてるわけ、寒いのに。おかしいよね、閉まってるとこが開いてるってのはおかしくない、ムカつくよ、この二人は本当にクズだったり、いつも特別でよ、酒飲んじゃテレビ見てな、同じ人生の方がいい、もうつくづく嫌になった、本当にもう小便くったらしてるよ、またムカつく、もう2回だよ小便拭き、もう嫌だよ私も、なんで私がこの小便拭かなくちゃなんねん、黒い天井入るたびにむかつくよね、もう適当でいなくなってくれよ、もういいから、本当に嫌いだから、もう何でも置きゃいやいっぱい、ほんでこっちに来ちゃう、用命増やしてよ、グラスになって天井洗ってりゃまた使うしさ、もう私疲れたかった、あんたたちのようはもうやりたくねえから、みんな一人一人になった方がいいよ、もういなくていいから、普通の人間じゃないよ、人お思想が具合が悪いのに何もしないんだよ、絶対嫌い、何回来るか分かんない、それ酔っ払っちゃうよ、年中一日休みなんかねえ方がいいよ、あんたなんか一日酒飲んでるな、テレビ見てそんな声ねえよ、いないよ、もう頭いかれてるからな、酒で毎日酒飲んでるから
年中だから行かれてるよ。何にもしねえから、風呂入ったって教えたってやらないから、自分で一人で湯船使って、あんたがいなくなりゃ有名人が必要ないから。2万円パーだよ、あんたがいたんじゃ。その上酒飲まれてよなあ、バカバカしくてやってられねえよ、こんなクソ人生。ずうずうしいんだよ、何もしねえんだから。休みならパジャマでテレビ一日見て酒飲む、こんな人いないから。男で何もできねえ男で、すげえなと思う。すごいよ、たまげる。私こういう人が男で、こういう男で言ったらたまげる。本当に男じゃねえよこの人は。くだらねえ男、顔も見たくねえ、嫌になる。どうでもいいんだよ、もう。私はこんなクソクソデンテのジジイと一緒にいたって一つもいいことなくありゃしねえ。みんな私にさせんだもん、みんな散らかしてよ、こう置きっぱれで。何でも私だよ、本当に。だから4時5時になっちゃうんだよ、私寝るんがいつも。困るんだよ、それで。なんでもやりっぱなしだから、ほんとだらしねえやつだよ二人とも。すげえなと思う。便所部屋やションベンはぶったれていつも引っかかってるしよ。頭くるよね、人いいようにこき使ってよ、ほんと頭くる。ありがとう、ありがとうね、ほんと頭くるよ。ションベンね、便所行ったらションベン引っかかってんだよ。またいつもこいて腰をね曲げてションベン拭きだよ。てめえでションベン拭きおめえ引っ掛けたらちゃんと拭いて出りゃいいだんべ。おだけ飲んでるってことなんだからよ、人の金で。ずうずうしい、キモがいる。ほんと頭くる私。だってさ、便所入るたびションベン垂れて頭くるよ。そうでしょ、自分で垂らしたションベンぐらい拭くんが当たり前でしょね。早く、寝てくださいってね、トイレ掃除よしえって。そうだよ、ションベン年中引っかかってんだよ、入ると頭くるよ。あ、飲みすぎるから引っかけんじゃない、飲みすぎてなければ引っかかんないと思うよ、ションベンって。ねね、そうだよね。私具合悪いのにそれ拭いてくる、出てくるんだよ。もう2回だよ、もう嫌になっちゃったよ私、ね。ポンポンさん、こありがとう。誰だってそうじゃない、自分で垂らしたションベンぐらい拭いて出てくるの普通でしょうね。いつも垂れてる、私具合悪いんだからさね。具合悪くなきゃ怒んないよ、腰と足が悪いのに人間が。なんで大掃除して出てきなくちゃ。